え、まずはさ、これありがとうございます。あの、海外日記だそうで、こちら海外からいらっしゃったのかな。デカ文字ドル謎のこれさ、マジでなんかこれ見つけた途端になんだこれはってなったよね。で、しかもいろんな人が写真撮ってるんだけど、どれも後ろからちゃんと撮ってるから、この人のお顔が全然わからない。これすごいインパクトですごい可愛かった。で、そして次こちら、かわいい。もうなんかモチドルっていう生き物がさ、なんだろう、はびこっている、なんかミームと化してるくない、だんだん。モチドルスイちゃんという生物がさ、ミーム化してる気がしててさ、最近。まあ、それもこれも全部あのモチドルに何やっても殺される人あの人のせいなんじゃないかと思ってるんですが。めっちゃ可愛い。いや、そう、文字水に逆立ちできるからそれが可愛いんだよね。むしろ普通に座らせようと思うと座んないんだよね、帽子が重すぎて。モチドル再販して。これ実はあのドンキホーテさんとのコラボ商品なんで、ドンキさんがうんと言わないと再販はできないんですよね。まあ人形が欲しいな。ホロライブフレンズみたいなやつ、うちの方をぜひ買ってください。星町縫いが出てるんで。持ち水がこんだけ流行ってるのって、ちょっと目が虚無だからだと思うの、私。虚無でさ、なんか何考えてるか分かんないから、ところが可愛いんだよなって思ってんだけど、フレンズの方は、ちょっと正気が宿ってんだよね。持ち水は正気が宿ってないとこが可愛いんだけど、フレンズの方は、ちょっと宿っちゃってる。あ、で、そのフレンズさ、なんか再販企ててるらしい、どうやら。まあ、ちょっと続報をお待ちください。なんかフレンズに関してはなんかドン・キホーテさんとか挟んだりしてないから、多分再販しようと思えば全然できるんだと思う。まあ少々お待ちください。ではこちら、またもちすい、ゆらゆらナイスグッド、ゆらゆらグレイト、ゆらゆらパーフェクト。